レイキングダウンがその格闘技界だけじゃなくてお笑い界とかでもブレイキングダウンの真似とかしたりっていうのあると思うんですけど、ブレイキングダウンのコラボですか？なんかブレイキングダウンのオーディションってそれぞれがなんか狙ってないのにやってることが面白いとか、なんかみんなこうなっちゃダメだよねっていう、なんかある種教育論文みたいな、そこが面白いと思ってて、だからなんか狙ったお笑いがどうなるのかなとは思いますけどね。なんかね、あの昨日も格闘家の選手たちがあのこういうああいうことやるとあのなんか子供に悪い影響を与えるって言ってましたけど、見てる人はこれはやっちゃダメなことだって逆に分かると思うんですよ。僕はそっちの考え方なんで、まあダメなんですけどね、ダメなのは大前提として、だけど僕はそう思いますね。教育番組みたいな感じにはなってると思います。すみません、あの久保田選手に関しては今後こう前向きに持っていければという感じですか？まあ、もちろんその本人の反省も大事だと思うし、僕ら自身もやっぱりこのセキュリティ強化だと思う。まあ、このなんていうのかな、どの超えたことをしないようなこのアナウンスだったりとか、まあ、その同意書だったりとか、そういうことをしっかりして、まあ、さっきも言いましたけど、その一度失敗したからだってじゃあ永久追放ですっていう団体ではなくて、もともとのコンセプトが変わってしまったので、そこはあのなんか一つの失敗をしたからといって、そのバイバイではなくて、なんかしっかり反省して立て直してほしいなと思います。当面のペナルティとしては、まあ、しばらく出場停止というような感じになる。だからあの対戦相手の、 あの正雄さんがすごくなんか男気というか優しさを見せてくれて、あの久保田君と戦いたいと言ってたんで、まあ、その正雄さんがその一番万全な状態の時、まあ、2月だとまだ拳が痛いという話なんで、正雄さんが選んだ時期に久保田君は対戦相手をして出ます。